巻いてちょっと説明しますか。巻いて説明しましょう。じゃあ私の方からね説明します。じゃあ急いで、じゃあ、サビの部分から皆さんバーンと紹介していきたいと思います。さあそれではサビの部分においでおいでのポーズというものがあります。この手招きをするポーズになります。おいでおいでとね手招きをします。これをねやっていきます。まずですね、左手を腰に当てます。左手を腰に当てまして、そして右手をシャキンと突き出します。せーのシャキン。そして3回おいでおいでとします。いきます。せーの、はい、おいでおいでおいで。反対もおいでおいでおいで。はい、大きく回していないいないバーということで、これがおいでおいでのポーズになります。クマも何にもしてないですね。クマもねなんで巻いて巻いて、はい、わかりました。あとね熊本城のポーズというものがあります。日本三名城の一つに数えられている熊本城、体で作ります。まず足を大きく開いて膝を曲げます。そして頭の上で三角形を作って熊本城の親の天守閣を作ります。これが熊本城のポーズになります。さあこれが熊本城のポーズです。皆さん分かりましたか。さあもっと早く、あとよかったのポーズというものがあります。皆さんに会えてよかった、熊本が大好きでよかったのポーズです。いきます。せーの、よかった、はい、よかったのポーズになります。さあね、こういったねいろいろなポーズがございますので、ぜひ皆さん覚えて帰ってください。さあということでね、急ぎ足で終わりましたが、よくやったよくやった、ありがとうございますね。さあということでこれから本番始まりますので、ぜひ皆さん大きな手拍子で一緒に参加してください。あ、ごめんなさい。